初代ロールベーダー。あ、いいよ、やっとくから。初代ロールベーダーだね。初代。ベルトがダメだね。置いて帰る？ベルトはまずすり減っちゃう。ベルトはすり減っちゃう。一応ベルトも持ってきたつもりなんだけど、よいしょ。急遽使いたいっつって使ったんだけど、ネジ折れそう。やばいわ、ネジ折れそうだ。左右にもついてたはず。見て、だいぶ古くなってる。だってもう何年ぶりこれ。走行大丈夫かな。走行は大丈夫だね。よかった。いやでもやっぱテンショナーだよ、テンショナー。19か17なんだよね、あそこ。工場に焦ってる。
33だったよどこね。すいません。
ーンした。ターンはもうしょうがない。いや、腰の安い人は危ない危ない。久々やな。でもつるっぱげだったな。それでも使えるから優秀だよ。ご視聴ありがとうございました。動画作成のモチベーションアップにつながりますので、もしよろしければチャンネル登録、高評価ボタンもよろしくお願いします。